魔法の言葉。何かを学びさえすれば負けは必ず勝ちに変わる。ローリー・マキロイの父。ローリー・マキロイは今年マスターズで優勝。父親のゲリーは息子の夢を叶えるべく3つの仕事を掛け持ちしながら週に100時間も働き、母親のロージーも工場で夜勤をして家計を支え、ローリーのゴルフ費用を捻出。マキロイは2011年のマスターズで3日目を終えて首位につけるも最終日に大きく崩れ15位タイ。悲願のグリーンジャケット獲得に向けて毎年挑戦していた。プレッシャーの中でこそ自分の真価が問われる。逃げずに立ち向かうことで人は成長できる。すぐに結果が出なくても諦めずに努力し続けることが大切だ。今はゆっくり休もう。